ぎ放送局鉄道動画コレクション。I promise to be with you forever 愛し続けると誓うよ初対面でも感じてたこれが私の運命の人友達に笑われるくらい君に夢中になってたよまだまだ知りたいよ君のこともっと君のままにも負けないほどありがとう君に出会えて世界が全て輝き出したこれからはもっとまもなく2番乗り場に上り列車が参ります。危険ですから白線の内側にお下がりください。ありがとうございます。貨物に到着です。すぐの発車となります。お客様ドアでお待ちください。ご利用いただきましてありがとうございました。まもなく丸亀に着きます。2番乗り場の到着、出口は左側です。予算線で高松方面お越しのお客様、この先、打たず、境で橋岡の順に停まります
サポート南風205高松行きは17時5分着きました2番乗り場でお待ちください。丸亀を出ますと続いて宇多津に停まります。お手前品お忘れ物ないようご注意の上お降りください。ありがとうございました。宇多津に到着です。失礼しました。丸亀に到着です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a restop at Marugame. Please watch your step when you leave the train. Thank you. 列車とホームの間が広く空いております。お降りの際お足元にご注意ください。ありがとうございました。丸亀に到着です。ありがとうございました。丸亀に到着です。特急南風20号岡山駅です。次は宇多津に停まります。高松方面お越しのお客様はこの後参ります快速3ポート南風205までお待ちください。宇多津に着きます。3番乗り場の到着、出口は左側です。予算線で高松方面お越しのお客様はお乗り換えください。今度の予算線、境で橋岡の順に停まります快速3ポート高松行きは17時8分着きました。同じホームの向かい側4番乗り場でお待ちください。お手前品お忘れ物ないようご注意の上お降りください。ありがとうございました。宇多津に着きます。 Ladies and gentlemen, we will soon make a restop at Tatsu. Thank you. ありがとうございました。宇多津に到着です。特急南風20号岡山駅です。次は
瀬戸大橋を渡りまして小島に停まります。乗車券のほか特急券が必要となります。ご用意の上ご乗車ください。ご乗車ありがとうございます。次は小島に停まります。The next stop will be 小島。Thank you. 乗車券はスイカです。このスイカもすいません。はい。はい。アップルウォッチなんですけども。はい、結構です。はい。はい、お待たせしました。ありがとうございます。はい。はい。
小島に着きます。2番乗り場の到着、出口は左側です。小島を出ますと次は終点の岡山に停まります。この先、瀬戸大橋線で狭山市瀬戸へお越しのお客様、快速マリンライナー55岡山行きます。17時40分、着きました2番乗り場でお待ちください。この先、各駅に停まります通列車の岡山行きは17時55分。着きました同じホームの向かい側、1番乗り場でお待ちください。小島でお降りのお客様、お手回り品などお忘れ物ないようご注意の上お降りください。小島で乗務員が交代いたします。皆様、この先もどうぞお気をつけて目的地までお越しください。JR 四国をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく小島に着きます。出口は左側です。皆様、この先もどうぞ目的地までお気をつけてお越しください。